君を思っている。何かあっても共にいられてよかった そんな寂しいこと言わないでよ。リツカ、ごめんね。もう顔して。当たり前でしょ、他の誰かに見える。
これで信じてくれた？もうやだな、そんな顔しないでよ。まるで私が泣かしてるみたいじゃない。第一、リツカは何も悪くないでしょ。謝るんなら私の方だよ。あなたを守るって決めてたのに、結局悲しい思いをさせちゃった。ごめんね。わかってる。グリモワールのせいでみんな狂わされた。でも、もう私たちは関係ないよ。こうして解放されたんだから、いつまでも背負う必要なんかない。そうだよ。だから、行っておいで。大丈夫だよ。あれは幻影じゃないから。ほら、早く行ってあげな。
どうして君が、やはり都合のいい夢でも見ているのか。君も父上の手にかかって。泣かないでくれ。すまない。こんな時でさえ君を悲しませてしまうな。少なくともこの世ではないだろう。だが悪魔の私が天へ登れるとは思えない。目を覚ました時にはここにいたんだ。体の傷も癒えていた。だから言ったでしょ、もう解放されたんだって。ここは停留所みたいなものだよ。まだ消えるわけにはいかないって者たちがとどまる場所なの。ここを出たら天国に行くのか消滅するのかはさすがに私にもわからないけど、ほら見て。今のは誰だろうね。やってきたものはしばらくするとああやって消えていくんだ。しばらくここに留まってたから分かったことだけど。君は文化祭の夜からずっとこの場所に留まっていたのか。そういうことになりますね。本当ならさっきの影みたいにすぐ消えるべきなんでしょうけど。心残りがあったからここから離れがたくってずっと居座ってました。うん、でももうかなったからいいかな。
残念ながら未練がなくなったらとどまっていられないみたい。神様は意地悪だね。でもね、ちゃんと見られてよかった。会長さんと思いが通じたんだね。そんな立派な理由じゃないよ。私はただ普通に生きてみたかっただけ。普通の女子高生として友達の恋を応援して、うまくいったら一緒に喜んで、それが叶ってよかった。ごめんね、リツカ。二人もこの後消えるって分かっててひどいこと言うけど。幸せな二人が見られてよかった。リツカ、泣くなとは言わない。せめてこの腕の中で。ああ、だが直に我々も消えるだろう。心残りがなくなればここにはとどまれない。わからない。
心残りが消えれば長くはとどまれない。だとしたら君の未練は何だ。なぜここにとどまっている。私も同じだ。君に会いたかった。話すことなどできないと思った。この場所を出た先、天国や地獄が待ち受けているのか、ただ消滅するだけなのかはわからない。わかっているのは、我々が共にいられる確約はないということ。ならば永遠にここにとどまるか。未練が決して消えないよう互いを縛り続ければいい。満たされることもなく求め続ければいい。何もないこの世界に二人きりで閉じ込められる覚悟があるのなら、そうか、私も君を閉じ込めてしまいたい。もう誰の手にも渡さない。リツカ、君のことが好きだ。どうしてくれ。
もう君を狙う者はいない。私を縛りつける者も。閉ざされた世界で共に過ごそう。君さえいればそれでいい。終わりなど来ない。永遠の愛を君に捧げよう。閉ざされたこの世界で。